こんにちは。時刻は午後12時になりました。お昼のニュースです。今日、猫の世界ではゴールデンウィークなので、高速道路がとても、本当に、やばいほど渋滞します。道路交通情報センターの猫さんよろしくお願いします。はい。高速道路はとても渋滞しています。環状線 C1、C2 が渋滞しています。道路交通情報センターからは以上です。これでニュースは終わりです。ありがとうございました。